ゆりおか超特急のらっしゃいレイディオ。らっしゃい、らっしゃい。さあ今週も始まりました、ゆりおか超特急のらっしゃいレイディオ。私三島が第二の故郷、ゆりおか超特急でございます。よろしくお願いいたします。さあということでね、2月も、終わりということでね、もうなんかあの寒さのピークは過ぎたんでしょうかね。まあ過ぎてからもまたちょっと寒い、時があってね、本当に今年はなんかこう温暖差とかがねすごくて、あの体調を崩しやすい方が多いですからね、気をつけていただきたいなと思いますけども。さあ、今月2月はですね、私がね名古屋に行きましてね、 SK48 のですね、静岡県出身のね、会津市出身の青木しおりさんという、メンバーにですねインタビューを、してきてですね、お届けしていたわけなんですけど、なんとですね、本日24日はですね、これ初のですね、インタビュー、これをですね、あのまた新たにですね、流させていただこうということで、まあだから初のもうインタビュー尽くしと言いますかですね、もう私が名古屋に行ってきましてですね、2月いっぱいで、SK を卒業されます野口ゆめちゃんという、まあ、メンバーがいるんですけどもね、その子にですね私がインタビューに行っていただきまして、いつものコーナーもですね本当に大変申し訳ないんですが、すっ飛ばしてですね、まあ、3本立てと言いますかね、もうほぼねエンディングまでですね、野口ゆめちゃん大特集でちょっと聞いていただけたらなと思いましてね、なかなか本当にこういうこともないんですけどもね、まあいろんなスケジュール的な都合もありましてですね、この日しかないということで、本当にもう2月でね卒業してしまいますんで、私のわがままでですね、ちょっとね、まあ、スタッフの方にも協力していただきまして、 SKE のね運営の方にもご協力いただきましてですね、インタビューを流していただけるようになりました。まあ私はねもう松井樹里奈さんとかももちろん応援してるんですけども、この野口ゆめさんともまあねお仕事したことがありまして、まあその辺のね話もインタビュー中に出てくるとは思いますが、結構応援してましてですね、まあね最後の最後にまあ間に合ったっていうのもあれですけどもね、ちょっとお話を聞けたらなと思ってですね、行かせていただきました。だからね、まあ、SKE のファンの方もねぜひ来ていていただいてると思いますので、ぜひねお楽しみいただければと思います。というわけで、この番組は衝撃実行委員会、前田建設、和楽、岡田労務管理事務所、天竺堂、 T-KICKS ジム、以上各社の提供でお送りしますということでね、1曲目はやっぱりね私の曲をねかけてさせていただきましょう。ということでいきましょう、有価超特急でハゲラップ、ハゲ革命始まりのあいつ。SK 通信。はい、というわけでですね、私は、再びですね、はい、あ、はいって言っちゃった。まだすいません、野口さん、一応紹介するまでですね、はい、ちょっと黙ってますね、あれしてもらえますか。はい、失礼します。言いながらここも使う可能性もありますけど、一応もう一回もう一回行きましょう。行きましょうか、はい、ね、どうぞとか自己紹介お願いしますとか普通に癖で言っちゃった。ゆめさんです、ゆめさんです、はい、言いますから、はい、分かりました、はい、いいですか、はい、大丈夫ですか、はい、静かに。さあというわけでですね、私、ね3週に続いてですね、まあ、青木しおりさん、星野さんの、ね、インタビュー流していただきましたけども、さあ今週もですね私なんと名古屋に来ております。素晴らしいゲストがですね目の前に来ていただいております。自己紹介お願いします。はい、SK48 チームエースのゆめちこと野口ゆめです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。お願いします。さあゆめさん、はい、ね、なんでですね、まあ、この番組ですね出ていただいたかと言いますと、はい、なんとですね SK48、うん、2月で、はい、ご卒業と、はい、いうことなんですよね。卒業します。はい、活動はもうどれぐらいされてたのか。そうですね、ちょうど私たち2月末に、はい、正式なお披露目というものがありまして、うん、ちょうど4年ぴったりでしたね。なるほど、ね、青木しおりさん、はい、焼津出身のね、はい、同期。そうなんです、同じ6期生ということで。そうなんです、4年間やらせていただいて、おしりんさんに、まあ、やっぱり静岡がゆかりだってことでね、うんうん、こちらも放送してますから、はい、全国で聞けますけど、うん、やっぱりおしりんさんからまず出ていただいて、はい、他の方にも今後ねチャンスがあるって聞いたこうと思ったら、うんうんうん、もうその次の日に記録をそうだったんですね。次の日に帰ったら、はい、うん、野口ゆめさんが卒業発表するもんだから、はい、
来ましたよ、急遽すいません、ありがとうございます。で、まあ、2月中ということでね。はい、そうなんですよ、はい、実はね、私、医療課長特急と以前にもお仕事をしてました、はい、ご一緒させていただいて。覚えてますか？もちろん、はい、もう忘れることがなかろう。何なんですか、僕が全部説明するのもあれだから、はい、ゆめさんから言ってください。あの SK48 でやらせていただいている、うん、SK48 学園っていうスカパーでね、はい、スカパーさんの番組が今でもやってますけどもね、はい、あるんですけれども、はい、そちらの方で私が初登場っていうふうに出させていただいた時に、はい、ゆりゆかさんとご一緒させていただきました、うん、まだ研究生、はい、まあ、そうなんですよ。 AKB と SKE はね、その研究生というシステムがあって、うん、そこからまあ正規メンバーに上がっていくわけなんですけど、そうで、当時その研究生の出演っていうのもあんまりない中、うん、こうポンって出させていただいたんですけど、 あれはじゃあちょっと珍しかったんだね、多分らしいですね、うん、なんか香里さん、松村香里さん曰く、はいはい、なんか研究生はあんまり出させないみたいな言われたことがあったらしくて昔、それもなんか問題ないそうそうそう、そういう話があったっていうのもこの間なんかちょっと知ってたんですけど、まあ、でもメンバーたくさんいますからね、はい、そうなんですよ、ね、SKE も何人かいて、そのうちのじゃあ5人6人呼ぼうみたいなことですからね、はい、それで呼んでいただいて、はいはい、まあ、その時にいろいろはいご一緒して泣かされました、はい、いやすごくね、語弊があるんですけど、トークショーでもなんかその話してたって話あるそうなんですよ。私もいつもなんかゆりおかさんに泣かされたみたいな言って、結構みんなウケるんで、それは違うんですよ、それも違うんですけどね、再検証しとこうと思ってね、はい、2014年の3月なんですね。そうですね、で私は SK の、まあ、ファンが10、まあ、2011年か12年ぐらいがファンなんですけど、うん、初めてお仕事したんですよ。あ、そうだったんですね。 SK のことが初めて、はいはいはい、してで、まあ、ロージュみたいなことももちろん知ってましたけど、うん、一番まあ研究生だから情報はないですわね、はい、確かにね、そう入ったばっかりだし、割となんか悩み相談を、はいはいはい、しました、しましたみたいなことで、うん、何の悩み相談したか覚えてますか？何でしたっけ、キャラがないみたいなやつでしたっけ？いや、私真面目なんですけど。ああ、そうだそうだ、私すごい真面目で、今はねちょっと変わったキャラになっちゃいましたけどね。いや、今も真面目ですよ。こんな風になると思うよ。そうなんですよ。でも好きだとか心を痛めやすいとか、そんな、ね、そうキャラになると思う、なんかやたらジャンプするとかそういうキャラになると思わなかったですけどもそうなんですけど、まあ、その頃はまだ真っ白な状態だから、はい、もう本当になんかピュアピュアな感じで、うん、あのやってて、ピュアな感じは今も失わないでくださいよはい、まあ、それはもちろん今も卒業直前ですけど今もピュアピュアなんですけど、ありがとうございます。でもなんかすごくその時なんか悩んでて、自分のその真面目っていうキャラがなんかなんだろうみたいな時があって、いろんなアイドルいるからまあ難しいよね、なんかね、うん、で割とその6期生の中だったら、うん、そういう人って私しかいなかったんですよ。しっかりしてるみたいな、うん、あとはみんないい加減な人ばっかり。いや、なんかみんなそれは違うんですけど、はい、一番なんて言うんだろう、いろいろなんて言うんだろう、発言したりとかはずっとしてきてたから、うん、はいはい、なんかもうそういう感じだったんですけど、はい、でもやっぱりなんかそこってアイドルとしてのキャラとして、うん、なんて言うんだろう、成り立つというか、あ、こう目立っていけるかっていうのはすごく悩んでたな、その考え方。そうなんですよね。だからあのその時はね、確かね、モノマネはやったんですけど、はい、やりました、すごく受けなかったんです。そうなんですよ。で、松村香織さんってね、まあ、はい、それこそ選抜なんかでも AKB の選抜なんかでもやられてるような、あのすごい方なんですけども、まあ、あのその方のモノマネをやったんですけど、うん、すごく劇場で滑って、はい、要するにファンのお客さんの前だから、うん、大抵は受けるか、うん、おーみたいな、そうお客さんリアクションを取るんですね。もうマジで無駄だった。そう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 、その話をしてで披露して、いや、やってくださいよ、はい、ちょっと やりましょう久しぶりに。もう本当に嫌です。やりましょう、やりましょう、やりましょう、まず最後だから。じゃあ、いきますよ、はい、松村香織さんの会いたかったのモノマネ、はい、会いたかったっていうだけなんですじゃあこれ動きもないと面白くないですよ。いや、これね、イメスさん、僕久しぶりにこの番組見直したんですけど、はいはいはい、それをどうした、あれなんですよね、その会場で劇場公演でやったんですよね。確かやりましたね。それをやればいいのに、うん、あの番組では違うものもやってましたよ。嘘。そう、松村ブーツって、あー、その時ちょっとあのホットだったね、きっと。そうなんですよ。だから普通そういうね、やって外したって言ったら、うんうん、その時にやったやつを完全再現しなきゃいけないはずなのに、ね、覚えてない、そんなことまで。だから思い出してください、見たんです、久しぶりに、はいはいはい、したら、え、まあ、違うこと言ったんだ。でまたシーンとしちゃったんですよ、うんうん、そして何なのって言ったら、うん、あ、今のはでもやったのと違うんだなんでやらないんだよ、本物や本物やって見せないんだよみたいな。だからやっぱそれぐらいピュアだったんですよ。初めて見ましたよ。バラエティーも分かんないみたいな。で、要するに僕がもう一回やれって言ったことに関して、うん、怖いとか言って泣き出したんですよねアイドルの、まあ、ゆめさんがね。いや、で、はいはい、
これもね、本当にね、あの感謝してるんですよ。何がですか？はい、まあ、アイドルの方ってあれからもすごく仕事してるんですけど、やっぱりね、泣くことってあるんですよ。はい、アイドルの人が急に、はいはいはい、だけど、慌てなくなりましたね。スキルがアップしたんですよ。よかったです。なんでかというと、はい、その時にゆめちがすごく泣いたんですけど、うん、コント部でね。はい、そうですそうです。コント部っていうのをやらせていただいて、だから真面目なキャラなのに、なんだっけ、ギャルみたいなことやったんだっけ。はい、なんかゆめちみたいな。そう、ゆめちっていう、そうそうそう、パリピみたいな感じで、あの竹内まりさんとね、はい、そういうことやったんで、うん、僕らなんかすると、僕もすごい慌てたんですよ、うん、うわ泣かしちゃったと思って。これもしそんな人いたら、もう一日引きずっちゃうんですよ、我々の恥ずかしい姿を見せたら。もうスタッフの皆さん、共演者に申し訳ないと思うんですけど、さっきあんだけ泣いたのに、うん、すっごいもうあっけらかんとコンってやって、うん、はい、楽しかったですって帰ってたんですよね。楽しかったって書いてあったでしょ。楽しかったでしょ、はい、だから、あれなんだ、心配したの何なんだみたいな。いや、本当にそういう性格なんですよね。あ、そう、いやでも常にそうなんですよ。そう、意外とすぐ忘れちゃうの、はい、なんか悩んだりとか嫌なことがあっても、うん、まあ、悩むけどすぐ切り替えが早いんですよ。そうか。だけどその分へこむのも早いんですよ。なるほどね。まあそのへこむっていうのがね、はい、なんかキャラになってね、ブログとかに書いたりして、まあ、あのファンの人にまあ突っ込まれて、うん、でもあるんですけど、うん、いやだから、あ、そうか、あのアイドルの子ってのはもう喜怒哀楽が激しい子が多いから、うん、まあ、女の子ですから ね年頃あのと14歳ぐらいでしょまだ。はい、そうです。泣いちゃうけど、すごいキラキラキラって笑って帰ったから、あ、全然気にしなくていいんだと思って、はい、だから今もそれこそ三又又三さんとかね、はい、まあ、スキーの方にも出て、エゴちゃんとかも出て待ってるんですけど、うんうんうん、結構泣く場合なんですよ、アイドルが、うん、で他のメンバー慌てるんですけど、うん、僕だけ全然慌てないんですよ。あ、多分泣きやむよこれとか、うん、大丈夫大丈夫って、大丈夫、本当に大丈夫なんですよ、はい、だからそれをあの野口芽さんが教えてくれたんですよ、うん、よかったです。俺用ね、はい、あの、いやいや、言おうと、いや全然ね、思ってね。でもありがたかったですね、あの、うん、S 学、あ、そうです、あれやらせていただいてから、あれからね、はい、そんなにあの一緒にならなかったんですけどね、はい、コント部、うん、コント部っていうものもなんか第2回みたいなのがあったらしいんですけど、なんか私その時多分ちょうどチーム S の公演があって、はいはいはい、あの竹内まりさんとかも出られなかったんですよ、うん、そう、 S のメンバーが。そうなんですよ。だからちょっと開花して欲しかったんですよね。そう、だからちょっと先にその続けれなかったんですけど、そっから、うん、あ、でも気にはしてくれてたんですか。はい、でも、うん、コント部やってたんだみたいな感じで知って、はいはい、でだけどあのその後もこう何回かその S 学さんの番組自体には呼んでいただいてて、うん、はいはいはい、だけどすごくあの美味しく私をいじってくださるようになって、うん、S 学の番組自体、はいはいはい、実はね12月ぐらいのなんか収録あったでしょ。はい、ありました。あれ本当は僕出るはずだったんですよ、お正月スペシャルみたいなのやらせてもらって。そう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 、久しぶりに行くはずだったんですけど、うんうんうん、スケジュールが合わなくて、はいはいはい、行けなかったんですね。なるほど。だから久しぶりにね、こうゆめさんとねバラエティでね、うん、はい、絡めるなと思って、うんうんうん、またモノマネをやってもらおうとね。いや、もう本当に大丈夫です。また泣いてもらおうと思って。絶対泣いてくれないですよね。はい。強くなりましたか。はい、もう超ストロングです。いろんなことがあって、はい、もう超強くなりましたよ。それでこそもうなんか S 学とかだ、うん、最近 MC って言ってあの仕切り役みたいなのをやらせていただくことも増えたし、信じられないね。なんかそうなんですよ、あの時は最年少でこう入ったばっかりっていうところからスタートしてたのに、こう今では後輩とかも一緒にあの仕切りっていう風に、こう先輩とかもいる中でやらせてもらったりとかもして、この間。なるほど、ね、だからそう、やっぱこの3年間というのは大きかったんですね。はい、はい、ということで今日はね、まあ、あの本当に野口みスペシャルですから、はい、たっぷりねお話を聞くんですけども、うん、アルバムが発売、はい、そうなんですよ、もうされたばっかりですね。そうです、先日の22日に、はい、革命の丘というセカンドアルバムがついに発売されまして、ね、久しぶりですね。だからそうなんですよ。で私がその SK に入った時がちょうど4年前で、うん、4年前私は普通にオタクとしてアルバムを購入してたんですよ、うん、SK ファンだったんですね。はい、で私その時まあ何にもその参加してなかったので、うん、あの普通に購入して聴いてたんですけど、プロモーションビデオがたくさん入ってる、ね、そうですそうですそうです、うん、でそっからこう4年間、うん、なんか1枚も出てなかったんだって今改めて思ったんですけど。でも再現してもね、またね、はい、でも本当にあの所属しているうちにこうやってあのギリギリこうアルバムの発売にも立ち会えて、私すごく良かったなって思うし、うん、そうか、もしこれでもうちょっとこう自分のタイミングが早かったりアルバムのタイミングが違ったら、
本当に1枚も SKE の人生でアルバムに関われなかったので。そうか、もう最初で最後なんですけど、まあ、いろいろアプリの曲とかね、歌ってる曲はたくさんありましたけど、はい、いろいろやらせていただきまして、うん、で、今回も新曲の方もすごくたくさん収録されていて、はい、あとはそのタイプによるんですけれども、うん、ファンの方からの投票で楽曲が決まるというイベントというかもありまして、うん、そちらの方も歌わせていただいている曲が入りまして、そこから1曲いきますか。はい、ということで、はい、新曲の方ですね、うん、から1曲 NMB さんの、はい、なんていうんですかね、これ、はい、名古屋弁バージョンというふうに、はい、私たちバージョンで収録させていただいた1曲です、はい、SK48 でてっぺん取ったるて。はい、というわけでね、はい、聞いていただきまして、今日はですね、SK48 の野口ゆめさんをお迎えしておりますけど、ゆめちです。はい、ゆめちさん、はい、ね、前はね、あれですよね、なんかキャッチフレーズでちょっと違ってましたよね、はい、前ね、はい、はい、そうですね、なんかめちゃめちゃみたいな、はい、めちゃめちゃ夢中になってね、あれやめちゃったんですか。はい、なんでやめちゃったんですか。なんかきついなって思ったのと、あとなんかその怪我をして、もう一回ちょっとやってみましょうか。じゃあ、さっきそのきついってやつ、きつくないと思います。もう最後かもしれないから、ゆめちにめちゃめちゃ夢中になってねです。イエーイ、なんて答えるんですか。イエーイって言いますか。なん夢中になってねって言われたらなんて答えるのが正しいんですか、ファンの人は。イエーイですかね。イエーイ、いや、ちょっと大きすぎますから、ね、ボリュームが、はい、はい、そんな感じです、はい。別に僕すごい好きでしたよ。あ、本当ですか。でもすごいファンの方もすごい好きって言っていただいて、うん、はいはい、逆に今の何みたいな感じなんですけど、でも卒業していかないでください。今の何っていう雰囲気のままやめていかないでください。でも怪我して、はいはい、一時ね、はい、そうなんですよ、ちょっと踊れなくなったりとか、そうそうそう、ね、で怪我して、うん、怪我明けになんか気持ちを一新するために何か変えてみようかなと思ってこう変えたのが今のあるんですよ、そういうこと。はい、まあイメージ分かんないと思いますけど、プロレス好きなんでね、はいはい、プロレスラーの人もね、よくねテーマソング変えるんですよ、入場テーマ。きっかけあると、はいはいはい、でもファンはもうその昔のテーマでコールしようと思ってるのに、うん、あれってあれってなって結果的に盛り下がったまま入場ってなるんですよ。そういうことありますからね、はい、結構、まあ、思い出はね、でも本人の気持ちはちょっとなんかリセットしたいとか、そうなんですよ、その時なんか変えたいなって思って、でちょうどそれのタイミングがなんかあったから、うんうん、じゃあもうこの機会に、まあ、リセットしようかなと思って変えたのがきっかけなんですけど、なるほど、はい、いやでも多分最後今日聞けたんでね、はい、もしかしたら喜んでる人もいるかもしれないですね。うん、そうですね。まあ、さっきもちょっと言ってますけど、もともと SK のファン、はい、AKB グループが好きでした。一番最初にファンになった人誰なんですか。一番最初の本当にもう ど入り口は前田敦子さんでしたよ。なるほど。いつ頃のあっちゃんですか。はい、私が小学5年生とかだから、何年前ですかね。もうリバーとかですか。もっとそうですそうですリバーぐらいかな。はい、友達も流行ってて。はい。うん、で友達とこう振りコピって言って。うん、あ、踊ってた。はい、クラスのなんかお楽しみ会とかあるじゃないですか、はいはい、そういうので披露してた。踊るところから始まって。センターですかそこは。いや、かな、わかんないけど。いや、そこ大事なところです。でもそうやってね、なんかいろんな曲やったんで、ポニーシューとか、うん、はいはい、リバーもやったし、本当にいろんな曲やったんで、うん、そういうのはみんなで、うん、じゃあ私マリコ様のポジションとか言って、あ、あの好きなね、はい、人のね、推しメンのところで、うん、でもあっちゃん好きだったらやっぱ真ん中に立ちたかったんじゃないの。そうですね、でもやっぱ人気でしたよ。立っててほしいわ、本物なんだから最終的に。そうですね、だから信じられないですよね、そういう子たちにもびっくりされますね、うん、当時一緒に踊ってた子とか、本当に SKE になったんだみたいな。学生だったりね、はい、働いてたりとか、こう今でも仲良くしてもらってますけど、うんうん、そういう子たちとは、うん、でまあいろいろ知るにつれて渡辺真由さんが好きになりました。真由なんか、はい、こんなね、同じグループだから、うん、大きなコンサート東京ドームとかで会いそうなもんだけど、うんうん、はい、あんまり今までは喋れなかった。はい、なんか会っても、うん、本当に好きな人だと喋りかけれないみたいな、そういうなんて言うんだろう、あるじゃないですか。わかりますよ、うん、でそれってすごく私も感じてて、はい、福士奈央ちゃん、チーム E の福士奈央ちゃんがすごく松井ジュリナさんの大ファンで、同じチームなんですけどね、そう、同じグループに、奇跡のオタクと呼ばれてますね、そう、所属してるにもかかわらず、はい、本当に実際会った時ってお疲れ様ですとかしか喋れなかったり、僕もそのなんか2015年ですかね、7周年のトークショーの力 SKE の劇場でやらせていただいたんですけど、あれも奇跡のオタクですけどね、はい、そうです、まさかの男性でね、うん、劇場に登れる人なんてもう限られてますから、確かに数少ないですよ。そしたらドンちゃんと真司会だったんで話してたんですけど、うんうんうん、ジュニアさんがお疲れ様でしたって来たら、うん、文ちゃん喋れなくなっちゃうかもしれない。そうなんですよ、本当にそういう好きな人目の前にした時って何も言えなくなるみたいな、うん、あれじゃないですか。なりますよ人間意外とね、
そうは言っても。なるほど。いや、それがこの間初めてそれでまゆさんとお話できたんですよ、うん、もう卒業が決まってから。はい、でも卒業が決まって、もう卒業するんですよって言って、でも私ずっとすごい好きでみたいな、うん、入る前からずっと好きだったんですけどって言って写真撮っていただいて、うん、遅いけどね、はい、遅っって言われませんでしたいや今日最後なのって言われて、はい、でそれがちょうど AKB グループ全員がいる握手会だったんですけど、うん、はい、それで最後なのって言われて、そうなんですよって言って、で写真集にもちゃっかりサインをいただいて帰ってきました。はい、写真集を。もうなんか年内の握手会ぐらいからたびたび持ち歩いていたんですよ、はい、もし会った時にお話できるようにと思っていざ時に出せるように、はい、これいつもキャリーバッグに入れてあったんですけど、ちゃんとサインこうしてもらって出す時に妙に慌てたりするチャックがそういつも持ち歩いてはいたんですけど、さっきまでね出すはい、ペンがちょっと出ないですね。そう、でもね、そういう、はい、書いていただいて、うん、よかったですね。優しかったですか。はい、すごく優しかったです。お優しい方でした、本当に。いや、まゆうさん最高ですよね。めっちゃもうお話したことないですけど、可愛いし、でも、うん、その本当に握手会以外のタイミングでも、この間の AKB グループのリクエストアワーっていうのがあって、はいはい、楽曲の総選挙みたいなのも、うん、はい、そういう時にもお会いできるかなって思ってたんですけど、はい、こう最後のグループイベントって分かってたので、うん、私は、はいはい、でだけどなかなかこう裏でお会いすることがなくて、うん、ステージ上で踊ってるところを見たりとかそれぐらいしか本当にできなかったので。そう、じゃあでもグッと多分いける子もいるじゃない、メンバーではね、はいはいはい、多分もう例えばあれはなんかこの子がファンだって言ってますよって、うん、こう間に入ってくれる人がいそうだけどね、うんうんうん、はい、そういうこともなく。そうなんです。あえてでもその方が良かったのかな。うん、って感じですか。そうですね。だけどまゆさんすごくいろいろ SK のことも知ってくださってるったみたい で何期生って言われて、うん、6期生ですって言って北川りょうはちゃんとかと同期ですって。北川りょうはちゃんは、まあ、はい、選抜とかされてるん で、はい、でそれで言ったら、じゃあ結構最近じゃないんだねみたいな、うん、まあ結構昔からっていうか、まあ、4年なので、はいはい、うん、最近じゃないねっていう風に言っていただけたことが結構嬉しかったですね。だから知ってくれてるんだと思って。いや、そりゃ知ってますよ。6期生って言ってもうあんまりそんな最近じゃないっていうのが分かるのがすごいなと思って。いや、みたいなこと。そこまでは分かんないですけど、はい、それは言い過ぎ。でもそこまで知ってくださってるのはすごくありがたいことだなと思って、はい、でもね、最近はあれじゃないですか、そのゆめしさんは憧れてね、はい、入ってきた。そうなんですよ。新人の子8期生の子でいるんでしょ。いまして、はいはい、ファンだったんですか、その子は。ファンとして来てたんですか、はい、握手会とかにも来てくれて。坂本真凛ちゃんです。はいはいはい、もう覚えちゃう。握手会に、はい、来てくれてて、うん、で私はあまりファンの方の層的に、うん、どういうのが多い。男性の年配の男性が多いんですよ、私の例って。はい、で、それで私と同世代ですよね。そうです、そういう方たちがいっぱいいるんですけど、うん、でだから女の子のファンの子ってすごく私少なくて、だから目立つ。はい、だから結構覚えるし、何回か来てくれたら、うん、数少ないんですけど貴重な女の子たちだったんですよあ、じゃあもう覚えやすかったんだ。はい、でそれで、うん、受験生っていうのも多分知ってたと思うんですよね、はいはい、受験だからあんまり来れないって多分一回言われたことがあると思うんですけど、はいはい、でそれでずっと Google プラスっていう SNS にもコメントしてくれてたり、うん、じゃあ本当になんだね。はい、本当にもうじゃあ SK いろいろいるけど、うん、野口めさんがもう完全に一押しですと。多分一押しでいてくれたんでしょうね、ずっと。そうですね、まあ、今はもうこの時期になって疑ったらもうね、恐ろしいいやでも最後の最後でね、結構その普通のファンの方とかだったら誰が一押しなのとか聞けるんですけど、会話の中とかで、はいはい、でもやっぱ女の子だったらなんかそんなにお互い照れるっていうか。ああ、なるほど、そうだ、はい、女の子が女の子を押すんですね。そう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 、だからあんまりその踏み切った話まではできてなかったので、うん、本当に自分のところに来てくれるものの、うん、例えば誰かが本当は一番だけど私のところにも来てくれる方とかいるじゃないですか、うんうん、よくなんか隣のレーンにね、自分に来てた人がさ、そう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 、横に行っちゃって、うん、あれ結構みんな気づくもんなんですか。はい、すごく分かりますよ。自分のファンだと思ってた人が、そう、隣の、まあ、同じ、ね、メンバーですけど、うん、とこに行ってるみたいな。そう、自分のファンの方だと、その時なんかアイドルの皆さん視力が上がるみたいですねそう、自分のファンの方だと思ってたのに、うん、劇場で違うメンバーのうちは振ってるとか、そういうの結構気づくんですよ。すごい、もうその人に分かるようにだけ睨みつけるんですか、うん、どうするんですか、そういう場合は。いや、あ、そうなんだって心の中で思ってパフォーマンスに専念するんですけどでも、いや、全然
でもまあなんか慣れっこなんでそこら辺は。でもみんなそうだろうね、はい、どんなトップアイドルでもあるだろうね。だってみんなそれは魅力があるんで、うん、まあ、誰だっていい人ですし、うん、でだからまあ別にそこはまあ置いといて、本当にそうやって心が強くなる一つだね。はい、うん、確かにそう。でもそうやって応援してくれてたのは知ってたんで、うん、でも実際こうあの入ってきてからいろんな雑誌とかのインタビューとかで憧れの先輩って言って名前を挙げてくれるっていうのもファンの方から聞いたりして。それも一つの夢だったんでしょ。そうなんですよ。でもその自分がこの卒業を決めたのが、うん、去年の秋冬ぐらいだったんですけど、はい、でそこから なんとなくこう自分のことを尊敬してくれて入ってくる後輩っていなかったな結局。あ、そんなこと思ってたんだ。はい。でもそういう子いればいいなっていう一つのね、うん、まあ、夢というか。で7期生の子から、うん、7期生はまあ入って2年ちょいぐらいですかね多分なるんですけど、その時に北川里穂ちゃんが憧れですとかいう子はいたんですよ、うん、その時から、はい、だからあのやっぱり6期生もそういった憧れの先輩として入る部類になってきてるのに。なるほど、もうね主力メンバーにそうそう、そういう時期ですね、近づいてる時期ではあったから、うん、風邪もしてますからね、あのそういう子そういえばいなかったなって思いながらそれ、いや、それはどっかつぶやいてないですよね。どこでも言ってないです、これは。ああ私に憧れる人いなかったなじゃあそんな感じじゃないですよ。卒業しちゃうとそう本当に入ってこないか、新しい休憩して入ってこないかみたいなそうだから休憩募集しないかみたいな、なんかでそれ思ってたんですよね。やっぱりそうやって言ってくれる子がいるのって嬉しいし、変な感じになるもんねそうそうそう、まあ、あれどうすればいいか俺入るわけいかねえしってなるもんね。だけどそのタイミングで本当に入ってきてくれて、すごいね。だからそれは嬉しかったですね。夢一番が応援するんじゃない。うん、覚えましたよ。はい、なんか結構みんな応援してくれたり、うん、ね、あの握手会行ったよって言ってくれたり、うんうん、まあ、全然私そこに関しては今全然本当に気にしてないんで、うん、あのじゃあ行ってあげてねっていう感じなんですけど。結構あの後輩とかにはアドバイスする方なんですか。いや、実はそれがこの間の先日初めて8期生の子が出てる公演ってパーティーが始まるよ公演っていうのを今研究生でやってるんですけど、はい、それ見に行って、でまあ、その時はそのマリンちゃんの生誕祭っていうのもあったので、あ、まあ、その子の誕生日のね、はい、まあ、そういうお祝いの公演なんですけど、その子が主役の公演があるんですね、うん、でまあその時はマリンちゃんの写真を撮ったり、マリンちゃんと写真を撮ったり、うん、そういうのだけで、あのその日はもう帰っちゃったんですけど、はい、あのいっぱいもう携帯のメモにはいろいろ気になったことはめっちゃぎっしり書いてあるんで、うん、そうだけど今まであんましなかった、うん、まあ、チームの後輩とか、まあ、他の見に行った時にはあんまり、まあ気になったこととかは言ったりはしますけど、うん、その子のためになりそうなことは、うん、はいはい、でも私が基本、まあ、我々がちょっと分かりにくいとか、はい、そうですね。でも自分が、うん、あの今までこう入ってきた時からやってきた中で、その先輩に教えてもらったことっていうのもすごく重要だったんですけど、うん、自分で気づくのが一番重要だなって思ってて、うん、なるほど。だからあの基本そうやってなんか指導したりとかいうよりは自分で研究して気づいてほしいなっていう思いの方が多いので、だからまあ時々ヒントだけ与えて、そうなんですよ、しっかりしてきた。でもそうやってあの見に行った時とかもちょっとこう言いながら、でも全ては言わないようにはしてたんですよずっと。なるほどね。あ、でもまあそれは教え方としてはそういうタイプありますね、うん、なんか全て言っちゃうってタイプもあるし、聞きに来てくれる子には言うとか、ね、うん、はいはい、そうです、そうです、それ言われますよ。聞きに来てくれた子にはもうすごい言うんですけど、なんかあのちょっと抵抗ありますよ、うん、ね、でなんかそのやったら全員に行くっていうのもなんかね、うん、不公平な感じですね、逆にね、そう、なんかだって全員は無理じゃない、はい、絶対にね、うん、っていうのもあるから。なるほど、ね、だから自分としてはそうやって今までなんかあの自分で追求していくことを重点を置いてやってきたので、うん、なんかあの後輩の子たちにも、まあ、もちろんあのそうやって先輩に尋ねるのもいいけど、うん、やっぱり自分で研究してやっててほしいなっていう気持ち。命のアイドル道ですねこれ。そうです、公演に関してはですね、途中で飽きるかもしれないみたいなそう、公演に関してはですよ、本当にちょっとあれだよ、拒否されるかもしれないよあれって飽きない方がいいと思うよみたいな、ね、はい、じゃあちょっとね、もう一曲、じゃあ、はい、曲をですね、こだわりの曲をかけていただきたいんですが、はい、そうなんですよ、はい、私とこう同じ6期生だったり、うん、1個先輩の5期の方と、あと本当に世代が近いメンバーで結成された、はい、うん、ネクストポジションというユニットの何人でしたっけこれ、ね、8人組なんですけれども、8人で歌うってことですよね、はい、うん、すごくあの爽やかで可愛らしい曲になってます、聴いてください、はい、SK48 ネクストポジションで窓際ラバー。
さあということでね、はい、野口メジャーにねお話を聞いておりますけども、はい、やっぱりどうですか、あの AKB とか SKE とイメージ的にはね、あの総選挙というものがね必ずあるじゃないですか、はいはいはい、これだけは見るという人がね、うん、とかやっぱり初めて会った人はやっぱり何位なのとかやっぱり聞かれたりとか、うんうんうん、どうでしたか、ずっとこうやってきてね。そうですね、でもやっぱり、自分がこう実際に学校に行きながらアイドルをずっとやってて、うん、はい、でそういう友達とかもすごく応援してくれてたりとかして、ファンの気持ち分かるもんね、はい、ファンが大体総選挙どう見てるかっていうの分かるよね、うんうん、でやっぱりその総選挙だったら、うん、普通にファンじゃない女の子だったりとか、うん、そういう子でもやっぱなんかもう無意識にニュースとかでこう入ってくる話題ではあるので、すごくそういう点ではなんか毎回応援してもらって、うん、やってはいましたけど、うん、でも去年ですか、そうそうそう、去年初めて県外だったメンバーの100位までの順位を知るっていう、そうそう、80位までしか発表しないんですけど、はい、300人ぐらいいてね、うん、80位ってすごいことなんですけど、 そこでも発表されないメンバーがたくさんいるわけで、はい、で何位だったんですか、で85位だったんですよ、惜しい、だって速報入ってましたもんね、速報は70位、速報入った時やっぱ嬉しかったです、嬉しかったですね、初めて入って、あれ僕の一票入ってましたね、あ、そうですか、何モバイル、初めて言いますけど、はい、3年連続入れてますからね、あ、そうなんですか、大した票じゃないですけど、ありがとうございます、入れてました、知らなかった、嬉しいですね、自分が入れたの入ってるとね、なんかそうですよね、最初に初日とかに入れると速報が、そう、速報で反映されてる、別に全然ね、その1票とかね2票であれなんですけど、うん、なんとなくこう、今まで入ってない子が入ったなっていうことになったら、はい、ちょっとした喜びありました、ね、うん、そうなんですよ、そうそうそう、で85位っていうことで本当にあと一歩だったんですけど、うん、でもなんかそれを知れたこともすごく自分の中では大きかったし、うん、はいはい、なんかああやっとこう初めてなんか正式な順位では、正式な順位って言ったら正式な順位です、そうなんですよ、はいはい、でなかなかこう知れなかった中で今回こうやって初めて数字っていうものが自分について、うん、まあ嬉しかったですね、なんかそうやってちゃんとこうなんて言うんだろう、公式な記録なのかじゃないのかっていうのはすごく曖昧なところだとは思うんですけど、残りますわね、はい、それで残ったのはすごく嬉しかったし、やっぱ初の試みでそこに名を連ねられてたら名を連ねられたのはね、嬉しかったなと思いました、いやでもやっぱそれはまあ1年間のまあね、そのね、だから頑張ったからっていうのも何を頑張るのかすごい曖昧で分かりにくいんですけど、うんうん、まあでも2015年なんかはいろいろ話題が多かったような気がしますよね、なんかチャーハンをね、あ、そうですね、作ったりとか、はい、まあ、あと心痛っていう心が痛いってなってますけど、うんうん、この心痛、これね、知らない方はどう説明すればいいですかね、これ、いや、これ何なんですか ね、でも普通に心が痛いっていうワードを書いたんですよね、はい、でそれってなんか仕事にちょっと呼ばれなくて辛いなみたいな、はい、今のアイドルはそうなんですよ、つぶやいちゃうわけですよ、ね、はい、もうそこに SNS があるから、そう、でそれ でだけど心が痛いっていうワードって普通に日常で使うじゃないですか、まあ、言いますよ、歌詞でも入ってるし、そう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 、でだからなんでそこまでヒットしたのかいまいち分かんないんですよ本当に、あ、私が作ったわけじゃないのにと、そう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 、で心痛とチャーハンが合体しましたからね、はい、心痛チャーハン、もうそこのフュージョンってちょっとそこが盛りだくさんすぎるんですよそう、矛盾なんですけどね、なん天丼の子なのかチャーハンの子なのかはっきりしてくれっていうね、うん、そう、だからなんかこのネット上でこうちょっと食いついちゃったんですよね、そうなんですよ、ね、またイメチが心を痛めてる、そしてチャーハンも痛めてるっていうのを見事かけたんですね、なんかそれひらめいたかかりましたね、はい、うん、多分ひらめいたんでしょう、心痛めてチャーハン痛めますかみたいな、辛いことがあったらチャーハン痛めますかみたいな、うん、だけど普通にそれが今転じて、うん、普通になんていうんだろう、料理をすることも好きになりました、あ、好き、そんな好きじゃなかった別に、はいあ、そうで今までできなかったんですよ、料理とか、すごいチャーハンの種類作ってましたもんね、うん、でその包丁も持てなかったんですけど、最近はなんかやっとこうちゃんと使えるようになって、今いろいろ、卒業後は役立つかもしれないですね、そうですね、やっぱもう大人とか社会なんかこれも初めて喋るんですけど、はい、本気でやめた後、はい、調理師免許みたいなの取って、はい、マジでチャーハンのカフェ開こうか迷ってた時期があったんですよ、一回来ちゃいますよ、みんなで、それで、うん、なんか私が作ってるものって基本マジなガチなチャーハン、美味しいのを求めてるんじゃなくて、うん、創作アレンジみたいな、そういうのを、そうですね、どんなのでしたっけ、なんかちょっと変だったの、まあ、変なって言ってた、変なのだったらなんかカッパエビセン上に乗せたやつとか、はい、じゃがりこ上に乗せたやつとか、はい、ね、はい、いろいろやってきましたけど、ね、そうやってなんか結構彩りを重視したり、うん、写真載せなきゃいけないから、そう、野菜入れてみたりとか、うん、そういうのを結構重点的にやってきたから、なんか女の子にウケるんじゃないかと思って、なるほど、自分で勝手にそんなたくさん作ってたらやっぱりどれかヒット出ますよ、あ、これいいじゃないか、ね、うん、そうそう、だから日替わりで、うん、なんか
500円でワンコインランチみたいな、うん、そう、それをなんか飲み物つけてなんか表参道とかに出店したらこれ来るんじゃねみたいな、一回考え、本気で考えた時があって、表参道結構本当にあれですね、そう取りますよ、やつそう、結構取りますよ、でもそれで、そういうのやったらやっぱ夢が広がるなって、最終的にいいんじゃないですか、表参道にこうなんか取りますよ、働いてる女性の方が昼フラッと来れるようなチャーハン屋さんできたら、なんかこれって面白そうだなっていうのも、はい、なんかそういうのもいろいろなんか想像力が広がりました考えてる、まあ、そんなすぐにはならないけどそうそうそう、将来ね、もしなんか食に困った時に絶対もう今60種類作れる、困ったらやめて60種類作れるのは、はい、なんかもう絶対武器ですよね、はい、なんか他になんか何種類も作れる人ってそういないと思うし、ああでもいいね、確かに、あそんなこともそう、そんなことも考えつつやってますよ、うんうん、なるほど、じゃあ、はい、もうね、いろんな、まあとりあえず一回もアイドル人生というのはね、うん、ここでピリオドを打って、でもどうですか、もう本当にこんなね、うん、なんか漠然とした質問すぎますけど、いいアイドルはやってよかったですか、楽しかったですよ、あ本当、まあ、アイドルだったんだもんね、はい、そうですね、まあ、多分現実とね、そう、もう本当にそれはいろいろなんか違うところとかあったけど、うん、でもやっぱそういうのだからこそなんか今まで自分にこうやって元気をくれてたアイドルというものの偉大さに気づきました、うん、もし将来自分に子供ができて女の子が出たら、うんうん、なりたいって言ったらどうします、やめといた方がいいよって言う、やめさせないで、まあ、芸能界入ってると私は言いますけどね、そう、なんか応援してる、そう、応援してるのがやっぱ楽しいとこもあるし、自分でなりたいと思ったらそれなってみたらって言うかもしれないけど、応援してたらやりたくなっちゃうんですよでもまあそれは、まあ、そうだったもんね、うん、自分がそうだったもんね、そう、自分がそうだったけど、うん、まあ本当にそうやって応援してるところとかも知ってながら、なんか応援してくれてた、自分のことを応援してくれた親とかにも感謝しなきゃいけないなと思うし、はい、なんかすごい喧嘩しましたよ、なんか私もともと反抗期だから、うん、あ自分でもなんか言ってましたけど、やっぱちょっとね、なんか大人の、うん、いうことみんなこうね、うん、触るものみんな傷つけたみたいな、なんか、うん、そういう時ありましたね、はい、ありました、ありました、ありました、なんか僕もなんかちょいちょいたまに劇場定期的に見に行ってたら話してた、うんうん、ちょっと話してましたけどね、うん、ちょっとなんか心が荒れてるなって時ありました、そうありました、もう頑張れって言わないでよみたいな時とかあったけど、ありました、ね、そういう時もなんかやっぱそうやって応援してくれてる方がいたのはすごくありがたいなと思ったし、おじさまに感謝しないといけないですよ、うん、だけどやっぱりその見てるのが楽しいっていうのも、うん、なんかアイドルの良さだなっていうふうに思いましたね、なんか会いに行ったり、うん、はいはい、そういうのが楽しいじゃないですか、やっぱり、いやそうですよね、またファンの人との距離が AKB グループはね、うん、近いし、まあそれで人気がね、うん、ここまで来たっていうのもありますけど、うん、これどうですか、やっぱりでも先輩とか、まあ、あと、まあ、後輩でもね、うん、先輩後輩もまあ要するにまだねこうグループとしては活動されているわけじゃないですか、うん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 、気になりますか、はい、なるとは思いますけど、うん、まあ、同期か、あとはなんかファンオタクに戻るのって言われるんですよ、最近、うんうん、でもオタクには絶対に戻らないですね、戻らない、戻れないよ、あと、はい、おかしいでしょ、劇場にこう応募してたら、いや劇場は公演は好きなんで、公演は好きなんで公演は見たいですけど、オタクに戻るのかな、てかなんていうの、ボンちゃんとかも戻るのかな、いやなんか戻れないと思いますよ、いやそりゃそうだよ、うん、だってこんだけみんなの努力とか知って、うん、なんかオタクというよりかは、うん、なんか本当にそっと見守って応援はしてたいなと思いますけど、うん、あオタクにはならないんじゃないかなって思いながら、そうだよ、だから自分がだから聴いてた曲をね、ファンとして、うん、自分が参加して、うん、でまた今度は参加してなくてまたその曲聴くみたいな段階だもんね、うんうん、だから非常になんかそこは珍しいというかね、うん、でもね、そのまあ、SNS がすごく大変じゃないですか、はい、いろいろ、はい、ツールがありすぎて、そうですね、力がこもってますけど、いや僕なんかでもやっぱりこれアイドルの人はもう3つも4つもやるわけじゃないですか、そうですね、でもキリに、私キリに切りましたよ、何ですかキリに、キリに切って切って今のなんですけど、はいはい、ここ3ヶ月ぐらいですかね、うん、なんかもう本当に自分に何が必要なのかっていうものはすごく考えながらやりましたし、うん、あと見てる人のなんかなんて言うんだろう、そうじゃないけど、はいはいはい、なんかやっぱり興味を持った、私もなんか最近その 1,2 年ぐらいで好きなアーティストさんっていうのがいて、はいはい、でそういうのになった時に一番最初に見るのってやっぱ公式の
ブログとか公式のサイト、まあね、調べる今すぐ調べれるからね、うん、テレビとか友達が話してたとかね、うん、なんか公式のサイトって一番最初にやっぱ 見る、うん、見たんですよ私、うんうん、自分 で、はいはい、でその私が好きなのはイーガールズさんなんですけど、はいはい、イーガールズさん の、 その個々でやられてるものとかじゃなくて、あもうイーガールズとなっちゃうからあんな感じになっちゃうの、まあ、今は黒髪だけどいつの間にかイエイダンスみたいな感じになるかもしれないですけどダンスはいけそうだけどそうだからなんかやっぱ公式のものが一番最初に開くんだっていうことに気づいて、うんうんうん、だからやっぱ公式ブログとかはなんか初めて見る人でも読みやすいような内容にしようかなとか、うん、そういうことは考えながらやりましたね。ああ、あとなんかアイドルっぽいなんかまあこうセリフとか、うん、アイドルまあよくつるなんていう、うん、ああいうのはどちらかというとやっぱりこうイメージ苦手だったんですか。はい、なんかあのカメラを彼氏とか、うん、好きな人に見かけて言うみたいなやつとかね、すごい苦手でしたね。苦手なままでしたよね最後。はい、なんか最後のあのディクスポジションでしたっけ、うんうんうん、そういうのあるんですけど、はいはい、ありました、特典で、ね、見ていただきたいですねあのでもあれ結構頑張りましたよ。いやだから頑張ってんなって感じですか。でもね頑張ってんなってあの感じさせたらダメですよ。そうですよね。いやだけどドキッとするってうまい子いますよね。はい、最高なのかねあれね、もともと須田さんとかね、須田さんとかもすごいですし、いやみんなうまい子はうまいんだよね、うんうん、なんか要するに幼馴染のあの子に言うみたいな、うん、いやそんなん分かるわけがないんですよ。何ですか、何も経験したことがないのにでもみんなやるじゃないですか、ね、でも分かるわけがないじゃんって思うんですよ。私は横に見ててどうなんだ、なんだ急にすげえなってアイドルながらはい思いましたね。やっぱ周りの子とか見てると結構面白いですけど、うん、なんかそんなん経験したことないから分かんないよって思いました。いやでも漫画とかドラマのイメージでも、うんうんうん、そうだよね、うん、でもそういうのがまたそういうのじゃないあんまりそういうタイプじゃない人がそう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 、ま、人いるんですよ。物好きみたいな人ですね。いや物好きじゃない物好きじゃないそうなんですよ、自分の方は多分みんなに愛嬌を振りまく子じゃない方がいいみたいな、うんうんうん、まあそれこそねパルルさんみたいなね、うん、シンデレのね曲地みたいなのが人気あったわけだから、はい、なんか自分だけのポジションというか、うん、キャラがあればね別にみんながそんなまあそういう人はアイドルとして強いとは思うけどね、うんうん、まあそういうなんて言うんだろう十人十色みたいな、はいはいはい、まあ、人それぞれいてこそやっぱ SKE とか AKB グループだなっていうのは思いましたね、うん、自分もやってみて、はい、なんかそうやって私はずっとそのまゆさんが好きだったり、うん、あと渡辺美由紀さんもすごいあのファンの時女の子が好きで、あまたでもなんか本当にザ・アイドルみたいな、そうなんですよ、そういう方たちばっかり好きだったんですけど、うん、結構ずっと自分がやってみたらどうでした、自分がやってみたら全然自分そういうのに近づけなかったんですよだけどちょっと違うなってなりました、うん、だけどなんかそれもまたありだとしてこうやって認めてくれてる人がいたわけじゃないですか、はい、少しでも、はい、だからそれはそうですよ、うん、それは本当になんか意外と、うん、いやできたんだなって思いましたね。最近カレーに踊る子もいいし、もう、うん、髪振り乱して顔がよく分かんないみたいな子がすごいと思う人もいるし、うん、SK のファンなんかはまあいろんな人いると思いますけど、うん、僕なんかが好きになったのはなんか知んないけど運動量すげえなみたいなところも好きになった理由です、うんうんうん、そうですね、理由ですよ、はい、そういうのはね僕はで結構いますけど、恋を語る詩人を見たんですけど、うん、AKB ファンの時に、うん、なんかすごかったんです、迫力が、うん、あのこう顔が可愛いとか分かんないじゃないですか、うん、僕だからなんかすげえなみたいなので、うん、興味を持つみたいな子もあるから、うん、ね、やっぱそこが SKE の武器だとは思うんで、なんかこれからもそこを、うん、なんかあの武器として戦っててほしいなとは思いますよ、うん、なるほど、うん、じゃあねちょっと本当にもう最後になってしまいましてね、うん、はい、もうだから2月の、2月いっぱいで、はい、いっぱいです、とりあえずね SKE、うん、あと4日活動は終えるわけなんですけども、うん、はい、はい、まあ最後にねまた曲もご紹介いただきますけども、はい、なんか皆様にメッセージがありますよ、いいですよ、一個話したかったことあるんですけど、はいはいはい、私お正月に毎年家族で箱根駅で見に行くんですけど、うん、はいはい、あの愛知からその箱根に行くまでに三島スカイウォークに行きました、うん、あ、なんか三島に行ったって記事というか記事に載ってましたね、はい、あ、はい、縁があったんですね、はい、今回このラジオのお話いただいて、うん、まあ、調べたんですけど、はいはい、いろいろ情報を調べさせてもらった時に、はいはい、なんか三島ってそうですよ、あれってなって、これからも来てください、うん、これそういえば行ったわと思って、うんうん、あの吊り橋、はいはい、行ったことあります、僕もう私、はい、なんかもう長すぎて、はい、あの距離がびっくりしちゃって、はい、なんかも、はいはい、すごいなと思って、もうなんかしかもお正月ですごい人がマジで本当にたくさんいたんですよ、そうですよ、駅伝の頃ね、そうですよ、まあ、富士山とかなんか初なんて言うんでしたっけ、はい、
夕日は、そう、初めての夕日見れますよみたいなのがあって、その日、そうそうそう、でもそういうのとかもあってすごくて、人が、うん、もう橋の揺れ具合にもう一人で酔ってたんですよね。いいあれじゃないですか。でも本当にそんぐらいなんかすごい、うん、すごいなって思いました。あの、はい、なんかだから良かったです今日来れて。そうですね、うん、いや本当はね、だからもうこれからもねどんどん出ていただきたかったんですけどね、うん、最後だっていうことでもうちょっとね名残惜しいんですけども、もうちょっと早く呼んでくださいよ。発表からまでが割と短いんでしょ、スパンが。いやいや、でも本当にね、ちょっともうちょっとあの長く時間欲しかったなって思いながらやってるんですけど、ね、今日もね。いやでも大全面大特集にしてあるんです。はい、もうありがたいありがたい。曲が多分今日短いと思います。でも全面的に。イントロ曲はね、あの後であの CD とか買っていただいてですね。そうです。iTunes とかいろんなところで調べていただいて、いいて、はい、今日はねちょっとトーク多め。だって初めてですよこんな。その人のために全部ラシアイレディを全部ほとんど9割方費やしたっていうことはいくら私が初めてだでもそんなことやらなかった。そうそう、ありがたいです本当に。ということでね、ありがとうございます、はい、じゃあファンの方に一言言っていただいて、はい、曲振りを最後お願いします。はい、じゃあ本当に4年間、はい、応援していただきありがとうございました。ゆりこさんも気にかけていただいて、気にかけてますよ。はい、ありがとうございます。本当にね、いっぱいこう SKE メンバーもいろんな子がいますし、あのおしりんもね、静岡の八重洲市の広報大使、はい、あのいろいろ活動されてるのすごく嬉しいなと思ってますので、あの静岡の方にもね、もっと SKE のことを知っていただけるようなグループになったらいいなと思いながら、はい、最後に私が初めてチームエースになって歌わせていただいたこの曲を聴いてください、はい、お願いします。 SKE48 とチームエースで消せない炎。ありがとうございました。はい、エンディングでございます。この番組は衝撃実行委員会、前田建設、和楽、岡田労務管理事務所、天竺堂、T-KICK ジム、以上各社の提供でお送りしました。さあ皆さんからの声をお待ちしております。FM 三島カンナミボイス Q までお願いします。ファックスの方は 055-981-8601、055-981-8601 までお願いします。メールアドレスは request@777fm.com、request@777fm.com、こちらまでお願いいたします。さあということでね、今週はですね SKE48 をですね、今月、もう2月の28日ですね、劇場公演がまあ最後にあるんですけども、そちらでですね卒業されます野口ゆめさんのですね、まあインタビューをたっぷりとお届けいたしましてね、まあ私もまあ SKE48 をね、まあ2011年12年ぐらいから応援してるんですけども、結構ねまあまあ割と注目してるメンバーだったのでね、ちょっとまあこういうチャンスをいただいて、ありがたかったなというのもありますし、まあ本当にね、しっかりと喋っていただきましてね、本当に私と共演した時はもうね、なんか喋るのもどう喋っていいのかみたいな、困って泣いちゃうみたいな子だったんですけども、どちらかというとね、まあ、MC というかトークが得意なメンバーに育ちましてね、本当にあれですね、もう自分で言うのもなんですけど、嫌ですね、私も親戚のおじさんみたいな気持ちでね、勝手に親戚のおじさん気分になるという、まあ、恋人気分じゃないだけいいですね、これまだね、親戚のおじさん気分で、ね、なんとなくね成長は見守るみたいな、まあ、見守るったって別に大して何もしてないんですけどね、何にもよくなってしてないんですけど、まあまあ逆に楽しませてもらったなっていう感謝ですよこちらがね。まあだから今後ね、一体ちょっと芸能界はね、まあフィールド2という、まあちょっとまだその辺ははっきりは言われてないですけど、そういう形になったとしてもね、まあまだまだね、もう二十歳にもなってないわけですから、今後ね、まあいい人生をね歩んでいただければいいかなと思いますね。では SKE 自体はね、また、アルバムもね本当に、出たばっかりです。2月のね22日に出たばっかりですし、いろんなコンサートとかね、全国ツアーなんかも、精力的にやるみたいですからね、そちらの方も私応援していきたいなとは思いますし、まあね、だからこれを機会にね、本当に2月はね SKE のメンバーがたまたまね毎週登場するというね奇跡的な展開になりましたけども、これからもですね、機会がありましたらね、インタビューの方をぜひお願いできたらなと思っておりますので、ちゃんと SKE の公式サイトにも井戸課長時のボイスね Q ラシアリって書いてありましたからね、嬉しいですね。はい、ということで野口ゆめさんね、卒業おめでとうございます。今までありがとうございました。ということでまたね、ラシアリでは来週でございますの発車の時刻が来たようです。